最高の天才人ミストフェリーズグレートマジシャン、誰もが驚いたもんだ、素晴らしいやつさ、マジカルミストフェリーズ。おとなしくて小さな可愛い黒猫さ、小さな隙間もスルリと抜け出せる、細いロープの上も踊りながら渡る、手品もやるし軽業師の真似お手の物、その鋭い目つき素早い指さばき、最高の扱いカードもこなさ、いろんなやつらはたちまち命裸にされるのだ、誰もが驚いたもんだ、素晴らしいやつさ、マジカルミストフェリーズ。驚いたもんだ、素晴らしいやつさ、マジカルミストフェリーズ。驚いたもんだ、素晴らしいやつさ、マジカルミストフェリーズ。魔法使いというけど変わったことはしてない、自然に振る舞うだけだ、屋根の上にいると暖炉で声がする、庭で昼寝をしていると寝息はうちの中、喉を鳴らし